こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットアを始めていきたいと思います。今回は10位フォルティール浜松戦をお送りしたいと思います。10位ですが、このように能力は比較的高く油断はできないです。最近引き分けが続いているので、ここは勝たないといけません。公式戦です。節子強い選手出てない。エンリケは強いけどね。うん。さあ、ほぼやっぱり相手の浜松ビッグイールということで、互角となってますね。フォルティールがひらがな、昔のタイレル。F1 のティレルですね。さあ、早いパス回しを見せていきます。相手を翻弄してほしい。サツキ？うん？サツキのスピードがいまいちだな。さあ、ここ早くもピンチ。多分ディフェンスの方が強いのかもしれません。おっと、集団で上がって潰していきますね、相手も。ここは一瞬の隙をつけたカウンター攻撃というか、ロングパスから奇襲を見せるしかないかも。一気に引いていきます。うまい、ナーコ。さあ、ここはちょっと速攻ですね。うまい、緑。さつき、ここは過人だ。エリッカ入った。先取点。いい滑り出しというか、やっぱりチャンスは数少ないんですが、しっかりものにしましたね。この我がチームは D 以下が少ないです。能力値がそれだけに平均的にいいって言うんですが、飛び抜けたものがないっていうのもまた事実です。 S が少ない。緑ロングパスちょっと届くかな、エリカ。やっぱりちょっと厳しいか。目測をどうしてもうまく取れません。緑抜けられた。米村すごい。だがこれは難しいでしょう。さつき反則も少ないですよね。窓かきっちり。ちょっとこれは厳しいか。出ましたね、こちらボールのスローインです。うまい、節子。しぶといが、さすがに相手が集団で来るから、そうはうまくはいかないか。さあ、ちょっと気をつけろ。おお。ここで前半終了です。中盤は変えていった方がいいかな。キャリスも投入しましょう。守備はまだ余裕がありますね。比較的前へ戦うシーンが多いからでしょうか。今後の展開的には守備も鍛えていかなきゃならないですけどね。
さあ、後半開始です。緑はまだまだ元気ですね。エリカ、2点目。これは大きいぞ。エリカが2点とも決めてます。おお、ヘディングですね。ヘディング得意なのかな。エリカを、守備がちょっと弱くなっている。どっちかを変えたい。さあ、リオとセツコをチェンジです。セツコからリオ。お、ナツキナイス。お、すぐミオ取り返しましたね。クライスすぐ折り返したが、これはちょっと早かったか。クラリス、ちょっとまずい。あー、決められてしまった。やっぱりクライスは迎えないとこでなんか嫌な予感はしたんですよね。本丸か。さあ、ちょっと雲行きが怪しくなってまいりました。とにかく勝つ。これが大事ですからね。お？これはエリカ？パスし、ノーホイッスル。深尾やきもつだが、また来た。これは夏希がキャッチ。なんせ、チャージがきついです。これはちょっと遠かないだろう。さあ、相手はどう攻めてくるか。慎重です。さあ、これ深く入った。いい切れ込みだったんですけどね。ここで、満月、イエローカード。相手のイエローカードは辛いです。さあ、エンリケ。気をつけろ。さよ、ここはクリアです。ほとんど試合時間ありません。さあ、勝ちましたね。2対1。先制したのは、クラウンカリバーズです。さつきからエリカのヘディング。ここでサツキがこう出して、エリカが消えました。その後エリカは再三作ってくるんですが、これを目測誤る。後半6分。いやー、すごいですね。エリカのヘディングが炸裂した試合でした。後半22分、ホルティール浜松、本丸、守備陣がちょっとクラリスが足りなかったかな。ここも危なかった。サヨがうまくクリア。クラーカリバーズ勝利です。課題は5ついただきましたね。
これで4位浮上です。首位のリマッセと大阪との勝ち点は7か7ままです。なんせ6勝1分けですからね、リマッセ大阪は。こちら3勝1敗3引き分けと、リマッセ大阪が抜けてる感じですよね。そうですよね。お、ミオの怪我復帰です。うん、女子選手はいませんね。お、次はリマッセ大阪首位です。いやー、やっぱり強いですよね。最も結構疲れてる選手いますし、ここで勝てればですね、勝ち点7差を4に詰めることができます。前半の大一番だと思います。ぜひ、ここは何としても勝ちたいと思います。応援よろしくお願いします。よろしければチャンネル登録、高評価お願いします。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載してます。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。